ひまわりと書くよ。どうぞ。ありがとう。上手。書けた。パパ何色にする？ずれてる。一緒にあげよう。
めっちゃついた。ママ、パパ、みんなありがとう買ってくれて。パパとママ。同じ。暗くなっちゃうからね、それで明るくしてね。めっちゃ簡単だぞ。めっちゃまだ簡単だ。レベル1。これで。まだつかない今。ブランコにつくわ。ついたらピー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 。ブランコについたわ。足つけないでね、下。ほら、足浮かして。おでん食べないの？美味しいのね。ママが。嫌なの？はんぺん食べてる？食べないです。はんぺん食べないです。じゃあはんぺん食べよう。この丸いの食べよう。うわー。ちょっともういいかな。もうちょっと終わる。熱い。うまい。またほら冷たいよ。はい、どうぞ。置いといて。わあ、夫婦してるじゃん。焼かずに食うという。美味しい？焼いてみたら一回。焼いてあげる200円で買ったやつのスパックあるから、あれからセットに入れて、何個ある？18個、2個あるよ。やばいよ。
大丈夫。これ黙んなくても大丈夫だ。できた？できた。これでできちゃった。切ろうか？